くない？1000円だよ。1000円60分で1000円安っ。行くか。行こう。パラスティカ、さあ行くぞ。ダメだね。もういい匂いするしな。あんま辛くない。よかったね。よかった、食べやすい、美味しい。これが暑くなったら氷を食べそうです、ね、あ、これ食べる、食べちゃダメ。氷好きでしょ。大好き。食べちゃダメよ。焼くとかやんないか、焼くとか知らないか。最高最高。いや、それはなんかルール違反ですみたいなコメント、うん、知らねえからさ。プラス300円でサラダとかね、こういうのがついてくる。すごい美味しそうだね。すごいこれ。そうだな。綺麗よってことか。こんなにすごい来て、うん、そうだよ。これ第一陣だよ。これで1300円でもいいぐらいなのさ。まだまだ頼んでもいいってことでしょ。パラスティカ。パンデーさん出てないですから。そういうあの役割だから。そういうことにしといて。逆にパンデーさんが焼くの怖いから。すげえ。ありがとうね、すごいさ。うん。さっきから肉玉を切って食べて。持ってないから。彼女は持っていませんよ。くらえ。ウザ TV でしょ。全然大丈夫よ。むしろ怖いから全然いける。これこのまま痛いのかな。でチョキチョキしろってことでしょ。多分これチョキチョキだ。全然見えたでしょ、カメラに。来たから。すいません。すいません。やるじゃないか。お肉追加してほしいんですけど、バカなの。500ミリ飲んだの。500飲んだ。500って知ってる。1ボトルなんかね、食いすぎない。そうなんかオレンジコとかで1本見たら500ミリ飲めって言われたら無理なんだけど、なんかね、飲むヨーグルトとか飲めちゃうんだよね。やば。めっちゃファイヤーしてる。フードファイターだと思われてる先輩に。いや、フードファイターじゃん。ちょっとしたフードファイターじゃん。いや、だって普通に食べるよ。おかしい時あるもん。なんでだろう、本当に。だってだ、でもさ、高校生の時はさ、お弁当がちっちゃかったじゃん。なんかそれすごい覚えてんだよね、私。みんなのお弁当箱がちっちゃいっていう。私こんなんよ、タッパー男子みたいなタッパーみたいな入れてる弁当を食べてやったから。でもさ、あの時ってさ、あんまり食べてても太ってたから。私動いてたのに高校生の時みんな太ってたよ。みんな太ってた。なんでだろう。あれでさ、放課後さ、食堂行ってパンとかね。絶対さ、食堂行くぞーって。そうで、はーいとか言って。行かないとでもこうね、あのパン買ってきていこうみたいなのがあったもんね。いや、太らない時がなくない。太ったんだけど、あの太ったんだけど、やっぱ届く量が違うから、まだあれかなって感じでした。スポーツとかやんないけど、運動はするから。球技できないからね、ちょっと球技一覧にやらせたらもうやばいよ、やばいよ。
パラスティカ肉の街に行ってきました。一人、まあ、お肉とかのご飯とかのセットも合わせて、うん、1400円くらい税込みで、安くない？安いよ、いっぱい食べれて満足しましたので、皆さんもぜひね、行ってみてください。はい、私たちの Twitter のアカウントが下の概要欄にあります。この動画を見てくれたら高評価とチャンネル登録をお願いします。以上、せーの、パラスティカでした。